大入船は、愛知県北下楽郡下設町と、豊根村を流れる河川。流路延長は29キロメートル。流域面積は152キロ、平方メートル。天竜川水系の大木瀬川の支流である。新豊根ダム大入り東高水源は、南川高原の一部である、北下楽山地。上流部は、津川と呼ばれ、標高約700メートルの中石地である。 つぐぼんちを流れる。つぐぼんちには、北したら下んしたらちつぐ地区の中心部があり、愛知県道80号や愛知県道428号が、つぐ川に並行している。豊根村に入ると大入線と名を変え、豊根村の中心部を流れる。豊根村には1972年に新豊根ダムが建設されており、ダムによって緑湖が形成されている。さらに、 愛知県道429号に沿って流れ、愛知県と静岡県の県境で大地瀬川に合流している。大地瀬川の合流点から上流約1 0トルは大入渓谷の峡谷の景観が美しく、天竜奥三河国定公園の一部に指定されている。大入渓谷の両岸は河口岸の断崖絶壁となっており、周囲の森林はハイキングコースとなっている。 大乳泉流域は民族芸能の宝庫とされ、流域の各集落では花祭りが見られる。大千瀬川は天竜川水系の河川であるが、上流域の75.6キロ平方メートルは、大千瀬川上流域の72.6キロ平方メートルとともに、豊川用水事業によって豊川水系に流域変更されている。1968年には、 大入り投資校が完成し、年間約5400万立方メートルの水が、豊川用水の水源である、宝来湖に導水されている。ありがとうございます。